こんにちは、ワンとも情報局です。今日は犬の熱中症対策5選についてお話しします。暑い季節になると、犬も熱中症になるリスクが高まります。皆さんの愛犬が健康で快適に過ごせるように、効果的な対策を一緒に見ていきましょう。3、散歩の時間帯を調整。散歩は早朝や夕方の涼しい時間帯に行くようにしましょう。日中の暑い時間に散歩をすると、犬が熱中症になりやすくなります。皆さんはいつもどの時間帯に散歩をしていますか？ 4. ひんやりグッズの活用。冷却マットやアイスパックなどのひんやりグッズを使って犬が涼しく過ごせるように工夫しましょう。また、冷たいおやつも効果的です。皆さんはどんなひんやりグッズを使っていますか？ 5. 熱中症のサインをチェック。